一つ二つ
三つ編みを数え歌でほどいた。編み込まれたのは愛しい母を手繰る音色。一人二人三刺しを鍵編み棒に刺した。幼すぎたのか中心立ち尽くしたスーパーさ。これまで溜め込んできたごめんねごと今開けて。おとぎ箱は君と夜を溶かし、つららつらら。一つ二つ薬指、あれはおとぎの話。やけどしたのは17、今は今時期の糸。壊れちゃいたいぐらい、壊してほしいぐらい、女心に揺れる時があります。あの時ホワイトデーに色鉛筆をくれたあの人は何してるんだろうとか、眠たい目をこすりこすりあなたを待つ夜とか、行ってらっしゃいとできますを往復する毎日になれたりとか
GPS とか届かない空の下でもお互いの位置情報すら確認しなくなって、でも私は会いたい気持ちを募らせてピコピコとメールを打つ。誰かがいなくちゃ死んでしまうなんてウサギも人間も同じだから、あなたは何してるの？これからすぐ迎え